待ってろ、あげるぞ。よしよし。おはよう。ちょっと散歩行こう。散歩行ってご飯食べよう。ね、ガチャン、ほら。ガチャン、トイレ。ほら、ガチャン、トイレ。よしよし、おいで。行こうよ。はい、来た。もう来た。よしよし、ちょっと待って。ちょっと待って。これだと閉まらない、これだと。これ引っかかって閉まらない、これだと。凍ってる。今日寒いね。さすがに今日寒かった。よしよし。はい、ちょっと待って。ちょっと待ってよ。ちょっと待ってよ。ちょっと待ってよ。これね。これだよ。なんだよ、寒いのか、お前は。寒いの？よし、頑張れ。よし、頑張ろう。待って。よし。ほら。待て。寒い。よし。寒い。出た。なんだろう、これ。よし。待って。よし。寒いな、今日は。風が冷たい。よし。帰ってご飯にしよう。だって。寒いね、今日はやっぱり。ちょっとこっち行く。こっちから行かない？ちょっと降りれないか。降りれないな。あ、ここ行こう。ほら、こっち行こう。はい、こっち行こう。よし。はい、こっちあげる。よし。はい、よし。向こうまで行けるんだよ、この道。ちょっと行けるとこまで行ってみよう、こっちまで。ほら。ね。ほら、こっち行ってみよう。行こう。ほら、こっちおいで。こっち行ってみよう。行けるとこまで。ね。ほら。なんだ、もう帰りたいの？なんだ。もうちょっと行けるのに。向こうまで。そっちの道まで行けるんだよ。
しよし。ああ、冷たい。風が冷たい。ああ、ちちちち。もう一回回ろう。もう行かない？もう行かない？寒いから嫌か。凍ってる、ほら。すごい。凍ってる。凍ってる、凍ってる。あそこあんなに水が出るんだろう、あそこ。どうしたの？どうしたの？待って。車来てる。もう一回行こう。もう一回行ってこよう。ね。車来てるから。寒いな。よし。よし。ここにしよう。どうしたの？どうしたの？どうしたの？ほら、行こう。よいしょ。手が冷たい。よし、頑張った、頑張った。頑張ったよ。ね。手これたね。よし。じゃあご飯にしよう。はい、ハウス。はい、ハウス。よしよしよし。よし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 。はい。ご飯にしてあげるからちょっと待ってごらん。飛んでくるかな。凍ってるか。
も凍ってやがる。どこも出ないや。どこも出ない。水が出ないや。しばらく水が出ない。当然ここだって凍ってるな。ここだって凍ってるだろう。ダメだ。出ない。凍っててダメだ。寒い。寒い。寒い。